子羊の悲鳴は止んだか。羊たちの沈黙。皆さんこんばんは、あらすじラジオ Q です。今回紹介するあらすじは羊たちの沈黙。言わずと知れた名作、もう名キャラクターレクター博士が登場することで知られる本作なんですが、実は初見になります。で、見てびっくりしたんですけど、レクター博士ってあんまり出てこないんですね。でもね、こう彼が最古のキャラクターの代名詞と言われるのがわかるぐらい存在感を放っておりました。さあ、それでは今回も前半のあらすじを紹介してまいります。続きが気になった方はぜひ本編を、そしてチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。主人公は FBI 訓練生のクラリス。今日は主任捜査官のクロフォードからオフィスにお呼び出しをされています。緊張した面持ちで要件を尋ねると、今世間を騒がせている連続殺人鬼バッファロービルの捜査に協力してほしいということでした。若い女性ばかりを狙って生皮を剥ぎ取って殺害し捨てる異常な男です。じゃあ具体的に何をすればいいのか。それはある交流中の連続殺人鬼から犯人に事件に関する助言をもらってくること。その殺人鬼というのが精神科医ハンニバル・レクター。いや、すでに捕まっとるんかいと。そして精神科医だったんかいと。二重で驚いた僕だったんですが、そのレクターは人肉事件という自分の患者9人を殺害し食べたサイコパスです。奴をまともな人間だと思うな。とても不穏なことを最後に告げられ、クラリスはレクターの元へ向かっていきます。緊張の対面。すでに多くの囚人が収容されている監房の一番奥にレクターはいました。レクターは綺麗な姿勢でこうシュッと直立していて、穏やかな表情で第一声、おはよう、そう言いました。殺人鬼、もう完全なる異常者です。でもその見た目や振る舞いからは品位すら感じます。そんな他の囚人とのギャップとレクターの放つ独特な雰囲気に圧倒されながら、クラリスは質問をぶつけますが、レクターは応じません。逆に様々な揺さぶりを仕掛けられ、クラリスの心をかき乱してきます。収穫はなしと思ったんですが、レクターはクラリスに興味を持ち、捜査に協力する代わりに条件を提示しました。それがクラリスの過去を教えること。クラリスの過去を一つ教えるたびに、クラリスの質問に一つ答える。それを飲んだクラリスは以降何度もレクターの元に足を運ぶことになります。そうやってクラリスが情報を集めている間にも、バッファロービルは止まりません。また新たな犠牲者が出ました。上院議員の娘がバッファロービルに誘拐されたとしてニュースに取り上げられました。しかし捜査はすれども一向に尻尾をつかむことができない。ことは一刻を争うのに。事件解決の鍵、それはやはりレクターが握っていました。事件の核心に一気に迫るヒントを得るために、レクターが一番望んでいるものを差し出すことを決めます。それがある程度の自由が認められる田舎の刑務所への移送です。条件を飲んだレクターは議員と対面するためにメンフィス国際空港に移送され、そこで約束通り情報を提供します。しかしその情報にはある仕掛けが施されていました。そして起きてはならない事件が起こってしまいます。続きは本編で。さあ、いかがだったでしょうか。久々にね、あらすじ大苦戦しまして、見たことある人からしたらね、おかしくねってなったかもしれませんね。僕ね、てっきりレクター博士がもうバリバリアグレッシブに動き回るもんだと思ってたんですよね。もうだからすでに捕まってるって知って、え、もう終わったみたいな。で、実際の主役はクラリスで、レクター博士はもう基本的には喋るだけなのに、なんでこんなに怖いんでしょうかね。で、映画の中ではそのバッファロービルがそれこそ暴れ回ってるんですよ。なのにね、こっちは
全然怖くないんですよね。なんかレクター博士がこのバッファロービルを分析するからだと思うんだけど、怖いっていうよりなんか哀れみたいな感じに見えたんですよね。だから本物の怖い人サイコっていうのはその雰囲気と言葉選びとかだけでやばいって思わせてしまうんだなと感じる作品でした。なんかね、作り的に邦画だとこう死刑に至る病に近いかなって感じました。いやちょっと違うかな。さあそろそろお時間のが近づいてまいりました。続きが気になった方はぜひ本編を。羊たちの沈黙はアマプラで視聴可能でございます。チャンネル登録高評価をお待ちしております。それでは今回はここまでです。お相手は私 Q でした。僕からは以上。最近ね、入社してきた新人さんがね2日で辞めました。鳴り物入りで入ってきてね2日で辞めちゃった。何が悪かったんだろうか。